はい、あべもぎ今日のあべもぎのコメントテーマが、えー、0円だったらやってみたいことだったんですけど私何かなって考えたらあのもし0円であのもらえるならあのお化け屋敷のね年パスとかもらえたらいいんじゃないかなと思いましてなんでかっていうと私お化け屋敷めちゃめちゃ苦手なんですよ。でもその お化け屋敷のメンパスが手に入ったらなんかちょっとずつね克服できるんじゃないかなっていう気がしてて今日はここまでしか行けなかったけどいやでもここまで把握できたから次はもうちょっと先まで行けるかもしれないみたいな感じでねだんだん克服できたらいいんじゃないかなって思ってますね、まあ、お化け屋敷で印象的なことは私は何年か前にあの富士急ハイランドのあの有名なお化け屋敷 あの家族でね3時間並んでやっとのことで入ったんですけど私だけあもう本当に怖すぎて1個目のリタイア扉で出ちゃったことが私はすごく印象に残ってますなのでね年パスもしあったら手に入れて克服したいなーなんて思ってますはいありがとうございました来週も見てねー